皆さんこんにちは。今日も団体さんいらっしゃいというコーナーを進めていきたいと思います。今日のゲストは歴史民俗資料館から武井さんに来ていただきました。武井さんどうぞ。こんにちは。ではまず自己紹介の方からよろしくお願いします。大正市立歴史民俗資料館の学芸員をしております武井です。よろしくお願いします。それではまず今日はですね、まあ、いろんな PR も兼ねて、ね、歴史民俗資料館ということについても初め説明していただきたいなと思いますのでよろしくお願いします。はい、実は資料館で学芸員やってるんですっていう、あんまり学芸員で、ね、どんな仕事かよく分かってもらえてないみたいなので、何してるのかっていうと、メインは展示をすることなんですよね。年に何回かこういった展示をさせてもらい、ごめんなさい、してるんですけど、この展示ただ飾り付けるだけじゃなくって、それのためにいろいろ調査したり研究したりっていうことをやってきてるんですね。あんまりにもいろんな人、特に地域に住んでるお年寄りの方とかに話を聞くので、あそこの西村委員はっていう結構古い話を聞くんですよ。はい、そうめっちゃ戦前から大東市にいる気分なんですよね。あ、なるほどね。でもちょっと待って、今何年目になるんやろって数えたらまだ4年しか経ってないんですよ。っていうことは歴史民族資料館ができて4年ではないんですよ。ではない。資料館自体はずっと前からあるんですけど、あそこに携わるようになって4年ですね。いろんな人いてるでしょ、大東市って面白いですね。でもなんかもう何々さんと何々さんと何々さんみたいな感じでようやく顔が見えてきたなっていう。なるほどね。ほんで主要な、まあ言った歴史はこの人とかいうのは大体分かってきたと。ようやく最初は諸福とか、田市伝も大市伝って言うてましたからね、私。読めない人多いよね。読めないですよね。これは高梁ですよね。花伝って読めます。花伝はね、最初何て読んだらいいのか分かんなくて、よくね、全国のね、クイズ番組にも出てます。なんて読むんでしょうかって。ねえ、ですよね。それぐらい読めない、難読ですよね。そうやって、まあ、いろいろ調査するんですけど、調査に行く先々で「え、資料館?」って言われるんですよ。サーティーホールにあった頃は皆さんご存知なんですね。サーティーホールの図書館入ったこっち側にあるとこやろうとかっておっしゃってくれるんですけど、今回のある展示のために動いてたら「あ、なくなったよ」って言われて。知らないのよ。へえ。知名度低いと思って、で、ここでちょっと PR しとかなと思って、資料館とは入れさせてもらったんですけど、野崎に来たんですよね。昨年の4月に野崎に来て、四条小学校の後に、皆さん通われてた人はね、ご存知だと思うんですけど、後に引っ越してきて、ようやく2年経ったところなんですけど、野崎はみんな知ってると思いますよ。そうですよね。かなりもうあそこにできたよっていうのがね、いろんな展示、ね、野崎観音の時にね、展示もされてましたしね、あの時にみんなで一緒に見学にも行ってましたしね。ありがとうございます。だいぶと知名度上がってると思いますけれども。そうですか。やっぱね、こういった川の方が辛いんですかね、きっとね。そうかもしれないね。なんかね、サーティーホールに会った時は、小学校さんとかも結構モロフクとか田市伝とか、あるいはこっちの泉小学校とか来てもらってたんですけど、電車に乗るとね、ちょっととかって、なかなかこれで来てくれなくなっちゃう。そう、こっち側の小学校廃校になってるしね。小学校の団体さんは入館者としてでかいんですよね。大きいよね。でか
200人とか稼げますからね。でも市場小学校は近いですよね。そうです、そうです。結構ね、ちょくちょく利用してもらって、ようやくあの学校の先生とも今度こういうことやりたいんだけどっていう相談が受けるようになって。はいはいはい、それはそれは他小学校って言ったらどこにあるかな。あと文庫のとかも結構近いので来てくれてるんですけど、ね、なるほどね。その西小と元々の市場小学校の跡地ですもんね。そうです、そうです。2つの小学校がなくなったっていうのは大きいですね。そうかそうか。でも小学校を改築しているので、こんな感じで当初は何にもないところなんですね。で、これ資料館来られたくないにしかわからないと思うんですけど、はいはい、入った一番最初の展示室のところなんですけど、もう本当に今はここに映像とかね、スクリーンとかいろいろあるんですけど、もうこの時は何にもなくて、何もない状態から、でも綺麗になりましたよね。で、皆さんにおっしゃっていただいて、ああよかったなと思ってるんですけど、はい、でいよいよなんですけど、はい、いよいよ今日はだんじりの、はい、実は今資料館で大東のだんじりっていう展示をしてるんですね、はい、で実はこれ初めてやろうって思いついて8ヶ月間で準備してるんですね。そう、へえ、それが長いのか短いのか。短いと思います。あ、短いと思いますね、うん、そうなんですよ。結構市内34台あるんですね。はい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 。でそれ全部調べようと思ったら、はい、8ヶ月ってすごい短い。短いと思います。それも大都市中にね、バラバラですもんね、あるところがね、固まってないですもんね。責任者さんもバラバラですね。そうそう、うん、で、まあここにね、最初は展示が成立するのか不安でしたって書いてるように、実はこれに至るまでに、はいはい、大東の GP さんという展示をやったことがあって、でこの中でちょっとだんじりについて紹介させてもらったことがあるんですね、はい、これは何年前ですか。これ平成21年度になってるので、もう3年経ちますね。3年か、はいはいはい、で今言わせてもらったんですけど、当時まだ本当に大自然って言ってた頃ですよ、うん、まだ大東市域全然分かってない頃、来て間もない頃、はいはい、なんで全然どの人に話を持ってったらどういう風に進められるのか分からないので、この後、私、地域のお宅に県県ピンポンダッシュみたいな調査もしたんですけど、それも失敗だったことが分かりました。誰に聞くか分からないから、ピンポンピンポンって。すごい話やね、それ。で、まあ、それも誰に聞いたらいいのか分かんなくて、あんまり知ってる人もなくてやった展示なので、割とガランとして。ほんまにガランとしてますね。これはどっかのだんじりから借りてきたんですか。これ、辰馬のだんじりなんですね。こっちが平野屋さんが持ってるだんじりがここに書いてある絵馬なんですけど、絵馬で、うん、2つだけ、あとね、ここにちょっと古文書が少し、これだけで、そう、この他に映像で古いだんじりの映像を持ちだった方がいらっしゃったので、どうしたのか、そんないや、これに比べたら今回のだんじりって全然違いますね。ありがとうございます。そうなんですよ。そうですか。で、まあ、これがあったので本当に成立するのかな、結構この当時と比べて展示スペースが広がってしまったので、そこ全部埋められるのかな、どうなのかなっていう状態だったんですね、はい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 、でもこの時お世話になった方々とは、あ、まだ今度やるんやったら大東のだんじり展ですよねっていう話はしていて、で、だんじり展やらなきゃっていうことで、はい、まあ、いよいよ調査に入っていくんですけど、今回ちょっといろんな原因があって、
まあ、こういって一台一台回っていくのは大東さんの調査に同行させてもらう形で進めていったんですね。大東氏がやってるっていう名のもとで今回は、あ、もちろん大東氏さんも行ってはるんですよね。はいはいはい。でもなんか12月とか1月ぐらいからこれ調査してるんですよ、うんうんうん、寒い時から、寒い時から。へー、まだ入ってますもんね、だんじりは。そうです。へー、よう開けてくれましたね。そうなんですよ、ね、本当に私たちは仕事やから、うん、言ったら寒いとか言ってらんないじゃないですか、うんうん、保存会の方とかってお仕事も持ってて、うん、お忙しいにもかかわらず、うん、こう開けて協力してくださっているので、へもう ねその思いには応えなければと、ね、せめてね、うん、みんなこうやって見せてくれたんですか。そうですね、あの見てないだんじりはないです。そう、大都市内にある34台を全部見ました。どうでした。でね、34台、あ、ちょっとあの写真の方をね、今日は持ってきていただきましたんで、ちょっと34台を見てエピソードをちょっとお伺いしたいと思います。34台、これ34台に行ったんですけれども、うん、34台人になったのって、展示が始まる1ヶ月前なんですよ。あ、そう、え、ほんならもう1ヶ月前まで取材してたっていうこと。そうなんです。すごいね。へえ、すごい、それはエピソードだね。で、1ヶ月前に、うん、いや、最初の20代ぐらいに始めたところで、うん、だんじりに対する思いが少し変わってきたんですね。はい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 。なんかあのこう言ったらすっごいだんじり保存会の人に怒られそうですけど、うん、当初だんじりって割と似たような人がやってね、似たようなもんだと思ってたんですよ。だんじりに対する考え方も組織のあり方も、まあだんじり大好きな人がやってるんだろうなぐらいの感覚で言ってたんですけど、本当に一台一台全然違うっていうのが分かってきたんです、20代後で。へ、なんかもう本当にそれぞれのだんじりにそれぞれのエピソードが凝縮してるんですよね、うん、なんかこう例えばあのサンガとか、はい、あの南郷の五稜の方のだんじりだと川で船でだんじりを運んできたとか、あ、昔、船で。へー、でも結構大きいでしょ。多分分解してだと思うんですけど、ね、分解できるんですよね、うん、だんじりってね。へー、だからそんな知らん人もいてるんですよ、だんじりが分解できるっていうことも。そうですよね。へー、とか、あるいはここ大棒って担ぐ棒、二大棒とか呼んだりしますけど、はいはい、ついてますよね。これはあの室戸台風で流れちゃったことがあって、うんうん、家に生えてる木を倒して、うん、下がね、え、自分の家の木を大黒柱ってやつを。そう、いや、あの自分の土に生えてる木をね、あ、自分の生えてる木、庭に生えてる木をね、ごめんなさい、ごめんなさい、あ、庭の木をねとかっていう、結構仰天のエピソードも、あの多分野崎とかこの辺りにお住まいだったら一度は聞いたことあるかもしれませんけど、だんじり、あのこの辺り背高いじゃないですか、5メートル近いくらいあるんですよ。で、あの電線こうありますよね。ありますよ。あの時に上げたら電線に捕まっちゃって、だんじりが先行っちゃってぶら下がっちゃって、次のだんじりが拾ったって、いうような、こう本物かな嘘かなっていう分からないような面白いエピソードだったり、そういう線切れる場合もあるんですよ、 NTT とか。ほんならもう近所から苦情言われたりね、聞こえないんだけどみたいな、電話の線切れたとか、そうそうそう、本当一代一代その村に伝わってるおじいさんおばあさんが知ってるエピソードっていうのが実はたくさんあるんですよね。あると思います。で、本当はそれ紹介したいんですけど、
その資料館っていう場所でやる以上、嘘かほんまかわかんないことが紹介しにくいんですよ。うん、そうやね。だからどうしても確率的というか、はいはい、台頭市にはこんだけのがありますよみたいな。そうですね。これで32なんです。2台。はい。実は2台が動いていないんですね。はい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 。引き手がいなくなってしまったとか、そもそも村自体がすごい小さい村であったりとか、いろんな事情で引かれてない2台がこの他にあるんですけど、そうそう、どこの団地さんでもやっぱりね、引き手がね、少なくなってきたっていうのは聞きますよね。今は女の子も、昔はね、女の子はね、絶対入れなかった世界ですよね。でも今どんどんと女の子が引いてると、北条はなんかでも、女の子がやってるところってすごい活気があるとこありますね。活気あります。うん、北条ご紹介、どこが一番初めに女の子を引き出したとか聞きました？聞きました。女の子で聞きました。聞きました。自分どこがまずさっき言ってます。言ってます。あと特になんかすごく印象に残ったところとかありますか？そうですね、この写真は皆さんからお借りした写真ですか？そうなんです。だから人が写ってるのもあり、だんじり単体のものもありなんですけどね、はいはいはい、年代もバラバラやしね。そうですね。でもこういうものの回られたのが今回の展示につながっているということですよね。そうです、そうです。はい、じゃあまたちょっとパワーポイントに戻りまして、はい、で、さっきそれぞれに、まあ、エピソードが、はい、びっくりエピソードがあるっていう話をしたんですけど、もちろんそれ展示では言われてるのですけど、まあ、なるべくそれを紹介できたらいいなっていうことで、はい、今回だんじり展ガイドっていうのを4回やることになったんですね。はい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 、でもあと残すとこ1回だけ、10月12日の土曜日、はい、7時から8時、今週、今週の土曜日ですね。はい、どんなことするんですか？あのうちの展示を、まあ、私は解説していくんですけど、はいはい、その言われへんかったエピソードを交えながら、うんうん、話していってるんです。今申し込み人数とかは、これ申し込み不要なので、当日行ったら見れると。はい、なるほど。へ、主にそういうようなエピソード関係を今回はされるんですか？はい、こういうふうな古い写真があったり、だんじりこう見て、そうですね、今回あの結構大東市内調べていたら、岸和田の工程さんに修理とか新築とかお願いしていることが多いっていうのが分かったので、岸和田のその工程さんにお邪魔して、わざわざ行ってやられたんですよ。月に2回ぐらいずつもう交代交代で見に行ってたんですけど、だんだんなんかこう最初は工房が工房を見てたんですよ。そしてこう、だんじりのコンテンさんにいて、はい、大工さん、ちょっと怖そうじゃないですか。怖そう、ね、ちょっとそこ邪魔みたいな。そんな感じやった。そんな感じで、工房やってたんですけど、なんか、まだお仕事、4月5月ってそんなに忙しくないみたいなんですね。やっぱ9月10月のお祭りに近づくにつれて忙しくなっていくので、そんなに忙しくないみたいで、なんか結構あのジョークを言いながらお仕事されていて、で、そんなとこ行ってたら分からへんやろ、身においでみたいな形で、優しい、優しいんですよ。よかったね。全部で14、15人っておっしゃってましたけど、実際だんじり、あの4月5月の間はに直接携わってない方も、神社とかの回収に行ってた方もいて、あ、そういうお仕事もされてるんですね。まあ言ったら古いものの彫刻とかそういうような感じですかね、神社とかでも。そうですね、ただ基本的に彫刻は堀市さんのお仕事。ああ彫刻は堀市さんで、で、あのそれをカチッと組み立てるお仕事だと大工さん。なるほどね、なんか工務店の仕事と堀市の仕事とはまた違うということですね。そうです、そうです。はいはいはい、なるほどね。へえ、そうですか。
この今まで何回かされてますけど。そうですね、参加した方は、うん、割とこう今回来館者の方ってめっちゃマニアの方と割と一般の方、地域の方と分かれるんですけど、あの地元に住んでいる方で割と昔からおられる方ではなくて最近入ってこられた方なのかな、え、だんじりってこんな歴史があるのとか、そうやね、すごい、あの古文書でしたっけ、ね、すっごい昔のこと書いてありましたよね。そうです、そうです。だからあ、見る目変わったわとかっておっしゃってくれて、今までまあだんじり栄光してもなんとなく知ってて、栄光してたら窓からこうちょっと覗いたりはしてたんだけど、あ、こんな歴史があるのねとかっていう反応をしていただいて、あ、はい、よかったですみたいな。なんか地元に住んでおられる方とか祭りに関わっておられる方って、まあ、言ったらあの割ともう馴染みがある知っておられる方ですけど、そうじゃなくて新しく入ってきた人って馴染みがないというか、とっつきにくかったりもしますよね。だから少しでもそこの垣根を展示が乗り越えられたらなと思うんですよね。でもね、大東市のね、もう何パーセントなのかほとんどがでもね、よそから引っ越してきた人の方が今は多いですからね。やっぱりそんなん全然知らないし、そんなに歴史があったのかって、私も改めて見に行かせてもらって分かったんで、見に行ってよかったなって。ありがとうございます。はい、思います。はい。はい。で、企画展の見どころなんですけれども、あの、本当、お祭りまであと1週間。ちょっとですね。ですよね。夏がですからね。ね。モルフ君さんが24、25ですけど、それ以外はもう10か20か。10か20か。ですよね。はい。はい、もうあっという間ですね。なんかこう気づいたら市内あちこちに登りが立ち始めて、そうで日曜日になると林が聞こえてきてという感じですね。もう夜になったらみんなね、お林の練習してるしね、賑やかになってきました。で、お林も結構練習するの大変なんですよね今。そうでしょうね、うるさいって、あ、近所から、言われてしまうみたいな。でも昔からのね、習わしてるかしね、知りたいのにね。なんか割とこう河川敷であったりとか、公園の隅とかに立てて、練習してはったりするので、でさっきの話じゃないですけど、そこを、まあ、新しく入ってきた人の理解を少しでも得られたらいいんじゃないかなと思うんですよね。はいはいはい、だから知らない人もみんな見に来てほしいという、ね、どちらかといえば知らない人こそ見に来てほしい、見に来てほしいっていう感じですよね。あ、すごいなって思ってほしいなと思うんですよね。だからすっごい素晴らしい文化ですもんね、大都市に ね、とってもね、大きいものが、ね、だって木造でできてる、火の車ですよ。木造って2回言っちゃった。ありえないじゃないですか。それで何トンってあるんですよ。あれだって何トンぐらいって言ってました。5、6トンもあると思います。あ、そう、木の車で、ね、木の車ですよ。それが動いてるんでしょ。人も乗ってるしね、人が引いてるしね。そのことにもちょっとおおってびっくりしてもらいたいなと思ったりするんですけど。でもたくさんの人乗ってるでしょ、あれ。乗ってますよね。もうすっごい重たいと思いますよ、あれ行くの。まあ、もちろん知ってはる方も地元の方ももちろん見ていただきたいんですけど、そうじゃない方も、はい、あの楽しんでもらえるようにということで、今回の企画展で、はい、あのちょっとこちらを見せるの忘れてたんですけど、はい、地図を作ったんですよ、はい。で、地元の方はどこをどうだんじりが動くかって分かってはるじゃないですか、はいはいはい、ところが市外から来られた方とか、新しく引っ越して来られた方ってどこをだんじりが動かしてるのかよく分からない、あるいは自分が住んでるこの辺は知っててもこの辺のことは分からない、分からないとかいうことがあると思ったので、はい、みんなであちこちあちこち歩いてもらえるように
地図にしたんですね。なるほどね、結構なところを回ってるということですよね。ですね、割と市内くまなく、ね、それぞれのだんじりの地元のところを回ってるっていう感じですよね。でも今度は残しとけば、まあ、やったらね、見に来たい人いろんなとこ回りますもんね。そうですね。なんかね、この間資料館に千葉から来られた方がいらっしゃったんですよ。何しに？展示を見に決まってきた。やべえの？まさかだよ。じゃないですか。何で知られた？なんかね、どっかにチラシがあったみたいで、このチラシ見てって言って来ていただいたんですけど、これお店です。今年は来られますか、大東のだんじり。うん、来たいと思ったって言ってくれて、ありがとうございますと思って。でもね、今年はね、今ね、結構ね、いろんなところからだんじり見に来ていただいてるんですよ、うん、ここの四条ふるさと祭りはね、だから駅降りて右行ったらいいのか左行ったのかわからないってまず言われるんですよ、だから今年はそのとポスターをね、なるほど、かけていこうかって言ってますね、これですか、このポスターです、そうそれいいですね、で去年もね、どこやって言いながらね、来られた方とかがね、いやもうちょっと矢印とか、なんかこう目印があればよかったって、迷わなかったって言ってね、来られてましたんでね、もうぜひぜひ、ね、外部から来てほしい。で、まずは、今回は歴史民族資料館に寄ってから、そう、特に市外の方はね、ね、まずは来てもらって、はい、で、まあ、こういった男子日の、見事ですよね、でもこのハッピー。ね、でももうお祭りに帰っちゃった。え、もう帰りました。はい、2枚ほどあります。ああ、そうかそうか。あ、祭り前やから返してと。ああ、すごく余裕がなかったのか。全部揃えたんですけどね。並行してるところは32箇所。ああ、なるほど。へえ、でもまあこうやって写真でね、残しとけばね。はい。みんな違いますね。そうですね。結構見応えありますよね、ハッピーね。これは何ですか？なんかこう、こっから見るとなんだかわからないんですけど、だんじりの駒なんです。はい。駒って言っても、はい、タイヤですよね。そうですね。車輪ですよね。はい、キーのね。はい、普段だんじり自体がもうこの辺りまで来てるので、はい、全然駒の部分全体を見ることができないんですけど、駒だけを並べて。これは古くなったものもう使わなくなったものをいただいたんですけど、かなり大きいですね。大きいですね。これぐらいありますかね。ありますよね。これは何ですか。これね、だんじりの模型なんですけど、この間、作られた方が来てくださって、ここにね、太鼓と鐘があって、鐘がちょっと倒れてたんですよ。直したるわ言って直してくれて、で、なんかこう見てたら、五平もちょっとクシャクシャってなってたんです。これも直したるわって言って直してくれて、本人が作られて模型で、すごいね。で、なんかこの中に、ダンジルの中に座布団入れといたるわって、座布団ちっちゃいの言ってくれて、でも実物大の縮小版って本当のそんな感じ。すごい器用な方ですね。それから化粧まわしとか、ね、笹とかチュアサとかいろんな呼び方しますけど、前で笹振り役っていう方がね、だんじりの前に乗られてますけど、その方があたか身につけるものなんですね。化粧まわしってこの辺なんか特徴あるんですかね。この辺でされるんで、だから全部の団地、日本全国全部するわけじゃないですよね。そうです、ね、本当に旧の四条村、大東市3つの村からなってますけど、はい、この辺り山川でしかこの化粧直しはつけておられないんですね。まだ大東市の中でも参加とかはつけないされないです。あ、そう、なんか意味があるんですか。多分割と相撲取りの方からもらったっていうふうにおっしゃっておられるところが多いので、
やっぱりそういった裏相撲であったり、それがあの大阪相撲になってったりするんですけど、そういう相撲との関わりが強いんじゃないかなと。なるほどね。でもね、かなり古いものですね。そうですね、もう随分ボロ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 。でもあのいつかつけたらトイレに行くの大変なので。あ、そう。あ、そんなに簡単に外せないの。外せないらしいですよ。だからもうする人限られてるっていう。ほんでみんな割としたいしたいとは言わないのかな。もうこれつけたら飲み物飲まれへんよ。いやですわね、皆さんたくさんお酒飲んでおられますもんね。はい、それからこれあの今遠方を中心している、はい、あの福野の西のだんじりの彫り物なんですけど、もともと村が小さくて10軒ぐらいしかないんですよね。引き手もいなくなって、現在越後しなくなっても45年くらいになるみたいなんですけど。へぇー。で、一応だんじりは保存されているんですか？そうです、そうです。で、秋祭りもされてるんですけど、このだんじり自体は引かないで、はい、そこに眠りっぱなし。へぇー、もったいないね。そこからお借りしてきたんですか？そうです、そうです。やっぱりね、あの人が動かしているものなので、ね、そこにどんだけの熱意が、ね、あるかっていうのをやっぱり理解していただいて、いろんな人に支えてもらえたらいいなと私は思うんですけどね。そうやね。だっても大変ですもんね、だんじりを保存していくっていうことが。木の車ですからね。ね。繰り返しますけど。いや、水につけとかなあかんかったし、そうです、そうです。乾いたらあかんし、ね、すごい手間にもかかりますよね。もちろんお金もね、お金もね、考えられないほどね、桁数が違うぐらいね、かかりますよね。家一軒かなみたいな感じですよね。しますよね。そんなん聞いただけでもびっくりしますよね。今回、はい、だんじり展とは言いながらも、だんじりそのものを展示できてないんですよ。ないなって言われたこともあるんですけど、はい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 、ごめんなさい、それを入れる大きな建物がございませんっていう。そうですよね。うん、そんな貸してもらわれへんしね、だんじりを借りるまではできないしね。仮にあの立場の方がいいよっておっしゃってくれたとしたら、どうやって運ぶっていう話ですよね。そうですよね。しょうがなく、はい、あの実際に本当に何遍も言いますけど、はい、木の車が動いてるわけですから、実物が動いてるところを見てもらいたいということで、見学会を企画したんです。はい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 、ですかですね、はい、これは申し込み制で、電話から行かんで、はい、はい、申し込んでいただければいいかなと思います。はい、はい、1時に集合してどんな感じでこの日はするんですか？まずうちの資料館の方に集合してもらって、そこからあのだんじりそのものを見て、そのまんまそれについて話ができればいいんですけど、お祭り、まあ危険も伴いますし、この辺すっごい人出なんですよね。すっごい人出るですよね。だからそんなところでそんなことされたら迷惑やっていう話なので、あのそれぞれのだんじりについて分かんないで説明させていただいて、はい、その後あの実際に四条ふるさと祭りの方にお邪魔して、はいはいはい、あのだんじりを見ていただこうかなと思ってるんですね。はい、大体ここにね入ってくるのが12時50分に入ってくるんですよ、はい、各だんじりが、で各だんじりが入り終わって1時過ぎぐらいからですかね、ちょっとした式典を、はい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 、あの市長とか市会議員さんとか区長さんとか皆さんが、まあ、ご挨拶がてら、あの何人かが挨拶されるという式典をします。で、大体、1時40分ぐらいから退出の準備に入ると思います。その時間大丈夫ですか？それに合わせて私の話を聞いて、はい、こっちに来ようかなと。そうですね、解散時間だってここ1時間なんですよ。
と毎年それ変わらないんですよね。変わらないですね。だいたい12時50分からもうみんなそれまでにあのジャンボ前の旧道の方にね、旧台がそれぞれ集まります。で順番に入ってきます。あそこでちょうど交差点のところでやりましょう。するんですよね。あれでもね、あれ見たら感動しますよ。そうですか。もしよかったら1時すぐに1時すぐにもう話しませんと。やり回し、うわすっごい見応えあります。でね、あと見応えがあるのがね、大出時にね、皆さんね、クラッカーとかね、パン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 とね、ジャンボのちょっと手前で、で、あのそこで本間の見せ場みたいな感じでされるんですよ。それがまた綺麗ですね、各団地でそれぞれもあのそう手法が凝らして、すっごい綺麗。その辺見どころかなって、まあ毎年ね、ご予約させてもらってるんで、その入ってくる時と出ていく時もね、だんだん派手になってくる。そんな感じです。じゃあそれも踏まえて、だんじり見学会、はい、すぐそこですもんね、歴史民族資料館から歩いて5分もね、見てたら十分ですよね。ぜひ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 。またね、大東市内あちこちでやね、今年やってます。たまたまですけど、10日8日なので、ほぼ全ての場所で見られるので、でね、もうあちこちあちこち行ってもらえたらいいかなと。そうですね。はい。まあでもね、一番そそろうのはここなんです。そうしますね。だからね、まあ見応えあると思います。はい。はい。ぜひぜひ。はい。おしまいですね。はい、はい、あちょうどぴったり時間も。さすが。何がさすがなんやろ。ね、でも本当にね、みんなに見てほしいですよね。そうなんです。うん、はい。なんで展示自体はいつまでなんですか。27日、今月27日までなんですよ。はいはい。もし20日までに来れないとしても、まだ展示は少しあります。27日までは、やっております。やってるという感じで。はい、わかりました。じゃあそろそろ終わってよろしいでしょうか。はい、そしたら今日は武井さんに来ていただきました。本当にありがとうございました。ありがとうございました。はい、また来週まで。はい。